じゃないよ。これ鹿部町もう始まる。鹿部温泉観光協会でございます。さあ、西城秀樹さんのあ、ヤングランマン。へえ。なくなったかな。ああ、ヤングマン。いいんじゃねえの、ヤングマン。ノリノリ。華やかにダイナミックにヤングマンお届けしました。